ならず者がはびこる開拓時代、西部の荒野に暮らす親子を悲劇が襲った。炎に沈む生まれ育った家、二度と目覚めぬ両親の亡骸、命を嘲笑うならず者たち。赤く燃えたげる怒りを秘め、少年は復讐を誓う。両親の仇を求め、彼は悪党を葬り続ける。レッドデッドリボルバー、奴らにかける情けはない。